習室あっちいな。あれ、冷房の設定温度26度じゃん。18度しとこう。うわ、何この自習室、めちゃくちゃ寒いんだけど。18度 ?26 度にしとこう。公式 LINE で会見の質問すると、根拠条文とともに回答してくれる高性能 AI クーボットプレミアムを公開中。登録よろしくね。